Pantera Neri Naoya Monster Inoue. Bakbakang pambato ng Japan, Naoya the Monster Inoue kontra pambato ng bansang Mexico na si Luis Pantera Neri. Ito na marahil ang pinaka-inaabangang laban ngayong buwan. Nakataya dito ang mga titulo ni Undisputed World Super Bantamweight Champion Naoya Inoue. Gagawin ang nasabing laban sa Japan, kaya naman dihado agad itong si Neri sa mata ng karamihan. Pero di din basta-basta itong si Luis Neri dahil sa 36 na laban nito ay isang beses pa lang itong natalo at may kataasan din ang knockout percentage nito. Dagdag mo pa na former 2 Division World Champion itong si alias Pantera, dating naghari sa Bantamweight at Super Bantamweight Division. Parehong may knockout power ang dalawang boksingero, kaya naman inaasahan agad ng karamihan na talagang may babagsak sa gitna ng bakbakan. Sa mga di nakakaalam, 3 Meksikano na din ang sumubok sa tibay ni The Monster ng Japan, pero pare-pareho lang silang nabigo. At alam nyo ba na ang pinakaunang world title ni Naoya ay kinuha niya mula sa isang Meksikano? Ito ay noong dumayo sa bansang Japan ang defending WBC World Light Flyweight Champion Adrian Hernandez taong 2014 para idipinsa sana ang hawak niyang titulo, pero tinudas lang siya ni Inoue via 6th round TKO. At dito unang tinanghal na world champion itong Hapon. Bago ang labang Naoya Inoue kontra Meksikanong si Luis Neri ay sabay-sabay muna nating balikan ang pinakaunang Meksikano na sumubok sa tibay ni Inoue, ang laban na kung saan unang naging world champion itong The Monster ng Japan. April 16, 2014 ang laban at ginanap ito sa Ota City, General Gymnasium, Tokyo, Japan.ボディストレートでダウン取ってますので、これもそうだ、右のボディストレート、右のフック。いやこれ序盤から村田さん、井上の圧力すごいですね。そうですね、ちょっとまあアドリアンその警戒心は川島さんもこれチャンピオンです。ワンツースリー、フックの左打ちです。おっと角度を相手の右のバーから左のダブル。第1ラウンドからこのコンビネーションの多彩さを見せます。下がってますからね。もう完全にプレッシャーを受けました。このチャンピオンはプレスをかけて前に出がこのパンチのコンビバリエーション。ボディなんかいいですよね、効いてますよ、ボディも。これ川島さんもチャンピオンは相当プレッシャーを受けてます。ただまだ深追いはしません。踏み込んでワンツー、あのボディストレートでの井上尚弥ですが、左フック右ストレート、右を打ち下ろしていきます。そして左から右ストレート、ボディ基本的にはヒットアンドアウェイスタイルを貫いていきたいと話をしていたんですが、第1ラウンドからパンチがよく出ています。しかもこれは当たり前一撃で終わりよ。6戦でこの世界タイトル挑戦にたどり着いてきた井上尚弥、これが立ち上がりのワンツーボディストレートです。村田さん、あそこからもう一気に構成になりましたかね。32戦して29勝という高い勝率を誇っていて、ノックアウト勝ちもそのうちで10勝、これ軽量級にしてみれば相当な体のパンチャーぶりの選手なんですが、井岡一翔選手が持つ7戦目、それを上回る6戦目での左だ。そして右のボディストレートするのはですね、入るときにボディフックで入ってくる。今日のパンチは井上はもうほとんど被弾してませんよね。ボディを打つときちょっとモーションがあるんですよ、体の。チャンピオン、それも見えてる。ボディストレートから左のボディへ。そうなんですが、そしてコンビネーションはですね、このワンツースリー、さらにはさまざまなパンチが決まる。この左ボディだ、左ボディだ。プレススタイルのチャンピオンが下がっているワンツー打ちを。ちょっとチャンピオンから出てきますが、これも村田さん、井上のディフェンスの完璧じゃないですかね。そうですね、特にボディが来てしまって、今下にフェイントかけると全部もう丸々状況になってます。チャレンジャーと思えるボクシング、ベルトを奪いに行くパンチを次から次へと担っています井上。こうです。全くもって文句ありません。最高評価ですね。でしょうね。左ボディ、左ボディの後から右のフック、あのスパイ、あーっと右のボディストレートだ。これも効いたか。こうやって振ってくるとこのカウンターのチャンスありますよね。非常に鉄鋼を捉えています。これもそうだ、右から左直哉。感じていることでしょう、チャンピオンのエルナンデス。的に近い距離でのボクシング、接近戦は相手の土俵なので避けたい。特にこのボディストレート、左ボディ、ここでチャンピオンの
その心を着実にへし折っていきます。ああ、そうですか。それをさせてないわけです。右から左ボディ、これだ。もっとプレッシャーをかけていけないのかとジェフ・フェネックトレーナーがチャンピオンを随分有志に目立ちました。はい。という右のストレート、ロングの右のストレート。自由自在に打ち込んでいきます井上尚弥。相手の左もかわして今度は左のラということで話があります出てるようですけれども、これ村田さんかけられないんでしょうね、ちゃんとね。強烈な6戦目という井上尚弥。記録を達成します井上尚弥。ボディからのチャンピオンしかしでした。おそらくこれは有効なのをしかしでした。ここはそれだけこれ結構深いでしょうかね。ドクターの今ジェスチャーを見る限りでは速攻のドライが圧倒しています。いいそれだ。第3目を勝ち出したスパーリングを務める選手はないでしょう。そしてこれは有効打によるチャンピオンの出血。先の第3ラウンドではチャンピオン井上の有効打によって出血。結構ドクターによれば水がちょっと深い、もう一回入ると難しいという言い方です。そうですか。はい、確かにチャンピオン出てきましたこのラウンド。これまでは出られなかったチャンピオンですが、この4ラウンドまで出てきて、さあこれがチャンピオンのスタイルなんですが、ブロッキングでこれをかわしていく、しかしていくブロッキングが今のディフェンスは村田さんどう見ますか井上の。いや、完璧に全部ブロックしてますよ。はい、一発も冷やしませんね。さあしかしこのラウンドチャンピオンは追いつけられてるじゃないんですよ。手数で相手を諦めさせるタイプなので、はい、まあそれがね、現地メキシコとかで標高の高いところでやってるので、はい、心肺機能にやっぱり一番のストロングポイントなんですね。はい、しかし右から左、それをもはるかに凌駕してしまう井上尚弥のここまでのボクシングです。右のショートストレート、これまでのジャッジがコールを取れますが、そのコールを聞くまでもなくここまでは井上尚弥のボクシングでしょう。左フックもガードしています。ここま止め打ち以来一回一丸となって夢の瞬間、世界チャンピオン、その瞬間を見てここまでやってきました。ちょっと出血がひどいですね。はい、圧倒されています。おお、右のストレートだ。ここはチャンピオンの右のストレート。左アッパー、ロングアッパーです。ランドステーキの右のストレート。ステーブルも使ってきています。左フック、左フック。チームどうでしょう。だからチャンピオンでさ、初め勝負かけたんですけどね、はい、それが通じなかった。そのチャンピオンの気持ちを今井上のこの拳がへし折りつつあります。もうチャンピオンの顔面は流血で真っ赤になっています。井上の有効打。さあ第5ラウンドを迎えます。チャンピオンもこれ聞くまでもなく前に出るしかないとも思ってるでしょうから、勝負には来たいんですが、それをさせない井上尚弥。いやしかしボディに力を込めてきますチャンピオン。しかし勝ったか。予想してましたよ。そうですか。あまりにも圧倒していますが、ただ相手のチャンピオンはここまで32戦29というこのチャンピオンのアドリアン・エルナンデスですが、井上の前にここまでは完封状態です。右の打ち殺し、これはスッとまとめていきますが、これ井上ブロックしてますね。ブロックしてますね。はい、あんまりもらわない方がいいですよ。左フックだ。左フックから右のショートストレート、誘い込むか。ポジションはあまり良くありません。これ受けてますが、後ろには下がりますが、今ちょっと危なかった。一瞬左にもらいました。この試合初めて井上尚弥が少し左気味になっていますが、そうですか。ちょっとした時に気が緩むところがあるという話をしていましたが、しかしここは右の内側、松田さんどう見ればいいでしょう。そうですね、下がってカウンター取ればね、はい、いいと思うんですよね。不要に動かしちゃダメですよ。はい、この足を使って左を出していきます。そしてワンツーだ。汗が弾け飛ぶ。左ダブル、そしてワンツーだ。強烈なワンツー。第6ラウンドを迎えます井上尚弥、世界タイトル初挑戦。しかしその大舞台にも臆することなくチャンピオンここでは圧倒しています。右のダブルストレート。はい、村田さん何でしょうね。やっぱりね、反対ですよね。そうですか。あと思い切りなんですよ。右のフック危ない。思い切り、はい、カウンターを怖がらずに思い切って振るんですよ。ちょっと危ないタイミングがあったんで、しっかり自分で距離を守って戦ってほしい。はい、このラウンドもちょっとおもらしい感じですね。ここはボディだ。これはガードができてます。4回と5回していった。足を止めての打ち合いです。つまげてないしね。接近戦は倒したいと思いはあるでしょうか。はい、どうぞ。チャレンジャーサイドですけれども、はい、先ほどのラウンドは左足少し一瞬ずり、減量もきついんですよ。そうなんですね。だからそのあたりでちょっと水分が足りなくなったりとかする。もう減量前の体と減量後の体ではもう素晴らしいですね。あとガードの上からですけども、今までにもらったことないパンチ力ですね。
なるほど。はい。側ではないです。はい。はい。ここに入れまして、はい。あとショートだ。井上ショートに打ち勝っている。右のフック、右のフック。こめかみを捉えている。左を差します井上尚弥。